暑いなこれ。もう岩田屋来たいわ。岩田屋めっちゃ涼しいでしょ。入った瞬間もう1階はすごくいい匂いするしな。お姉ちゃんの匂いでちょっとデパートに興奮しに行ったりする。この番組はしがない芸人たちがあなたの願いや思いを叶えるために日本全国どこへでも全力で旅をしてきますので笑ってくだされば幸いです。さあ行きますか。中洲で先輩に高級なお寿司屋さんに連れてってもらったの。ちょうどノー刺身ノーライフの T シャツに着て高級な寿司屋行った。ゴリパラ T シャツ結構黙々とする職人さん、無口な職人さんが最後、その T シャツどこ売ってるんですか震えたんじゃないかな。やばいと思ったと思うよ、入ってきた時。ノー刺身ノーライフゴリパラ見聞録のルールを矢野ベベが説明します。インタビューやメールで皆さんの行きたい場所を教えてもらい、その中から目的地を決定。僕たちがその場所に行き、携帯写真をプレゼントします。大ファンです。キッズです。ゴリパラキッズです。キッズ、ゴリパラ大ファンです。キッズです。キッズです。キッズ、キッズです。キッズだ。めっちゃファンです。僕5名に入りきらないんで、勝った人が言えるという。すいません、おこがましくて。それでは行きましょう。最初はグー、じゃんけんぽい。東京に強運の神様、小網神社。小網神社、水で小銭を洗ったら、なんか銭洗い弁天みたいな。銭洗い、そうです、そうです。はい、札は洗えないですか。札は濡れちゃいますよね。いや、小銭やったら小銭しか入ってこないのかなと思って。ここなんやの、夢大吊り橋。もうお刺身はね、すごく。そうですよね、関谷地域。関谷地域。そこまで行かないからね。行かないですか。夢釣りはもうどうだっていいじゃないですか。刺身ですよね、やっぱり。刺身ですから。ゴリパラの DVD 化を祈願して、うん、熊本の人吉にある、おこば駅名刺を置くと出世するというか。有給取って。有給はもう申し訳ない。米沢にある上杉神社。上杉謙信どういうとこがいいんですか。戦国の時代で唯一こう正義のために戦ったみたいな。ゴリパラと一緒ですね。はい、正義のかけらもないよ。香川のコンピラ、はいはいはい、金色のなんか お守りっていうのが売ってあって、すごいなんか縁起がいいって。プレゼント持ってきたんですけど。マジですか。頭の匂いが気になるって言ってたじゃないですか。マキシムシャンプー、頭の匂い取れるんですか。不快臭オフ。これは愛情なんですか。これ愛情よ。不快臭オフ。じゃあちびっこ ABCD どれがいい。 A、 東北が入ってますよ。じゃあ行きましょう。せーの、阿弥陀くじ。阿弥陀くじだ。山形だ。遠いよ。山形。あら、不快臭オフ。というわけで今回のゴリパラ見聞録は山形県の上杉神社参拝の旅でございます。さあ山形まで行きましょうか。山形がこのふるさとの人多そう。あ、え、山形県がふるさとの人が多そう。山形県がふるさとの人が多い。人口が多いってこと。勝手なイメージね。ちょっと止めて。止める時間ないよ。もうまず東北の方にね、飛行機でちょっと調べたところ、便がないと。ちょうどいい。とりあえず飛行機で東京まで行きます。ハイシーズンやからレンタカーは借りれない。道路は混んでる。ホテルはない。値段は高い。最悪だよ。いや、もう本当に戻ってちょっと説教したいぐらい。うん、とりあえず東京行きましょう。羽田に到着しました。出発です。楽しみだな、東北を運転できる。福島は東北ですか。もう東北でしょ。東中とか。東中、東中みたいな。東中真ん中あたりやから、まあ東中みたいな言ってる人はいるだろうな、多分。とりあえず謝ってもらって。ごめんなさい、ちょっと予想で言ってしまいました。ペペちゃん、何食べてんの。つぶつぶいちご食べてます。ポッキーいいやつやん、ポッキーの。死ぬほど、ええ匂いさせるな。一袋ちょうだいや。そんないっぱい取ろうとするの。一本やってあげようと思ったけど、
やだ、あげない。ブリケちゃんにあげる。嬉しい、ブリケちゃん、ありがとう。くれよ、一本くれ。欲しいな、一本くれ。何、これめっちゃうまいわ。めっちゃうまいでしょ。ちょうだいちょうだい、マジで。ちょっと一本ちょうだい。ごめん、すまんかった。なんやねん、お前。どんぐらい欲しいの。もう一本でいいや、一本で。もうちょっと送れよ。早く送れよ。ダメだ。ちょっとほんとすげえもんいっぱい手に入れて全部あげない風にしてやりて。あげようとしたのにまたそういうこと言うじゃん。残念だったな。今俺ちょっと言って今のチャンスだったわ。今大チャンスだったよ、うん、もういいっすわ。コンビニ寄って自分の金で買います。トミさん食べますか。どうです。お前ちょっとおかしいやん、お前それ意地悪やぞ。お前コンビニ行って会った時覚えとけよ。これ乗るかな。乗るっぽいね。乗る、乗ったらコンビニないよ。ほんとや、しくた。しくしょう。一本いただけないでしょうか。すいませんでした。あるの。いや、あと一本だけ残してるんです。切り札、俺のエースです。切り札です、これが。お前ずるいな。お前はマジでずるいな。ちょっと待って、もうめっちゃ高速乗った瞬間止まったから、もうこれお金払った意味ないやん。ぼったくりやな。飲み物も買ってないし、何も持ってねえ俺。不利だ。しかもこの高速乗っちゃったし。窓ひでえな。でタッチドアなんですよ。ピッと押せばもうウィーンって開くやつやから、自動で。コーヒー。ちょっとびっ、マジで言ってんの。窓ガラスをタッチして窓ガラスが開くと思ってた。コンコンってずっとやってたよ。こうやってこれで窓開くわけないやん。もう1時間半ぐらいまだ東京です。時速6キロぐらいしか出せません。はぁ、参ったな。これスカイツリーあるよ。スカイツリーどうでもいいっすね。ただの棒っすね。ま、前見てください。京葉道路の方が終わりだよ。もうマジかよ。うわすげえな。うわすごいな。屋形船じゃん。どうでもいいっすね。どうでもいい。どうでもいいっすね。マジで楽しい話題にしましょうか。楽しいことなんてないっすね。楽しいことないの。いいことないな。そう考えたら7月って結構ゴリパラだけでも自社が行ったじゃないですか。いろんな神社、霧島も行ったよね、うん、出雲、伊勢。渋滞ぐらいなんとかするパワーもらってもいいはずないけどな。そうですね。全然ビームも出らんしさ。ビーム、うん、ご利益ビーム、ご利益ビームで。ビーム出したいんですか。いや出せたらでも結構売れるでしょ。どういうことなの。手からビーム出して売れたいの。出したいのって言われたら出したくないですとはちょっと言えないなっていう。渋滞でやられちゃってんな。浅草のほら、うんちオブジェがあった。ろくでなしブルースで前田大尊が薬師寺と戦ってます。あ、ここじゃない。この系列ですよ。この系列の川、ここにね、薬師寺が落ちてますよ。フックをね、覚えたんです。大尊千秋はそこから飛び降りとしたかもしれないですね。これが金髪さんの河川敷ですよね。名称を社内から全部お送りするんですよ。新しい手法ですね。もう東京の端っこの方ですね。今2時間うせよ。2時間でも同じ県電車だったらもう楽勝で出てるもんね。これだからもうはっきり言っちゃったらやっぱ新幹線だったよね。本当に地獄を選んじゃっただけだ。難しい道を選べって言うじゃないですか。いやこれミスでしょ。辰吉は難しい方いくっつったよ。ちょっと楽しい話をしましょうか。いやだからないっつったじゃないですか。何回聞くんですか。トーン斉藤トーン。やっと渋滞が終わりました。おめでとうございます。ありがとうございます。どこまで行けるかっていうのこれね、うん、こうなってくると腹も減ったし飲み物もないっていう。ポッキーを本当にもらっとけよかった。切り札としてまだ1個残してます。50円から50円。ほぼないか。50円。これ1個、はい、やっぱね状況によって物価って変わりますから。気にします。あーもう、はい、1回じゃあこれさん買うんで60円。はい、60円。70円。70円。71円。100円。お降りるわ。降りる。100円でハンマープライス。よっしゃー、来た。しっしょー、高騰した。じゃあ、さやさん、これ1本100円の
いちごのポッキーです。味わってますね。あん時素直にもらっときゃ。パチパケやめなさい。行儀が悪いから斉藤さん。うめえ。うめえよ。埼玉県。やっと埼玉県です。さあ東北道に入ります。やっとみんなちょっとギブだわ。ちょっと降りるの。ギブ。まだ山形ついてないぞ。いやふ、いやいや振りくれよ。どこで止まるの。もう5時間走ってるから。アリケイマ知らん。もう走れん。須賀川ですね。須賀川。須賀川もうみんなもきついだろ。正直その米沢にね今日行ったところでやっぱりもうその酒が飲みてだけだろお前。いやそうだね。早く今日も乗り物ばっかり乗って気持ち悪い。もう今もういやなんて僕なんで座ってるだけできついのかな。移動は疲れるでしょやっぱ。うん、メジャーリーガーも移動が一番きついって言ってるやっぱそうね。うん、だから今日のお酒はさぞうまいだろうなって。頑張ったから。頑張って座ってたから。頑張って座ってたから頑張って座ってたからお酒うまいんじゃないかなと思ってペッコペッコや。つが一個多かったね。切断してくれんかな。うるさいなお前。回転寿司としゃぶしゃぶって。お寿司とかがいいな。いつも俺たちが頼むさ、あのお刺身にさ白飯頼んでさお酢かけてお前自分でこうなんとなく逃げれって。セルフで逃げれっていうの。別にどんなお酒と刺身が待ってるのかな。黒切りあるんかな。分からんな。いや日本酒って可能性もあるよ今日。本日の焼酎紹介やね。いやそんなの別に誰が決めたことでもないし。そうなの。当たり前じゃないですか。まかれないっすよ。どうしたの。揉めてんのか。どうして。大した話じゃないんだろ。やってんな前でなんかちっちゃい声でちくちくやってるけど。俺を枠にはめるなっつって切れたね。なんなんゴニョゴニョゴニョ。前列の小競り合いはちょこちょこありますね。聞こえないからさ。もうちょこちょこ何言ってるか聞こえないのよ。なんだもっとガッツリやってくれんかな。やるやったらやるんだったら。いやだから何行くか分かんない男ですよ俺は。あでもやっぱ本日の焼酎っていうコーナーあるからそれで、ね、それどうそのコーナーどうすんのってことか。焼酎のおまかったらね。だから俺枠にはめるなっつったんですよ。なるほど。俺だって分かりました。枠にはめなきゃいいんでしょ。そうな。自由に飲みなさい。アンチェイン斉藤でしょ。会津若松門って文字出てきたけどちょっと気になってる。あ近いでしょうね。八重の桜もあるし。あれまさかあの来週幕末スペシャルじゃないでしょ。会津は若松は幕末で次は上杉でしょ。来週はもう、ね、あの歴史嫌いな人は見なくていい。ヒストリアに変わるかもしれない番組が。そのテンションなんですか。すごいテンション。いややっぱもう使命感だよ。使命感なんだ。聞こえてる。伝えたいことがあるんだ。小田和正さん。会津若松は何で熱いところなんですか歴史的に。新選組はこの会津藩がねお金出してた、京都守護者フィクサーってことですね。フィクサー。そんな難しい感じで言うのそれ。フィクサーって言うのはモンスター。フィクサーは違う。モンスターの映画。それ映画会社やから。お前は俺をまたけなしてんのかと思ってさ。黒幕。そうでも黒幕と言いなさいよ。歴史語るときに横文字入れたらダメよ。歴史ヒストリアっつってたやん。めちゃくちゃやんもう。来ましょう。ちょっと聞きました。ホテルリサーチなんかちょっと地の物があるというお店。2時まで一応空いてるという。今回はホテルおすすめのこちらで一献です。本日のお酒はチャーチャードンサンオリジナル。今回こちらサンという店のオリジナルで作ってる芋焼酎。乾杯。乾杯。うまい。早いね。舐められたくないな。福島って言ったら会津だし、会津ってやっぱお酒どころやから、うん、言いましたよ。福岡の人はジョッキで飲むんですよ。いや飲まない。いやグラスで飲む。向こうはもう構えてるよ、うん、やるなって。東北と九州って言ったらもう酒同盟だ。酒同盟。邪魔しないでもらっていく、うん、なんか患ってるの。患ってない。患
つらってはない。会津のアスパラでございます。うまっ、うまっ。繊維がはっきりしてるね。え、サービス？スパークリング。スパークリングの日本酒？いや、これいいやつだよ。うわ、ありがとうございます。ジョッキーの豪華なわ。きた。これはね、もうアンサーソングだよね。アンサーを待って、もうね、もう本当にそう、乾杯。うわ、うまっ。久々ちょっと日本酒のジャンルにね、これもう次日本酒行けって俺に来てんのかな。クブクリーンわからねえけど言ってることが今日あーわ、来たー、ついに刺身ー。ちょっとでーてでーすごい走ってきた回路。ありがとうございます。今まで生き返るわ。やるな、ここの板前やるよ。痛まえ。スイーツ。どうしたどうした。いや、来てんのよ。来てるわ、これ、ゴリさん、ついに。ここで潰れたらもう、我々敗北ですよ、福岡。そうよ。まだいける？全然いける。一回じゃあ、止めて様子見ましょうか。このカットが終わって誰が酔っ払ってるのか。さあ、後ほど。正解は2人です。だ、今日着てる。脱いじゃダメだっつってんじゃん。かい体が。それ酔ってる証拠やん。撫でるな。お前サラサラやな、髪。いいよな。いいじゃないですか。でもカキシャンもらったら。あ、カキシャンもらったからね。てやん、お前絶対しろよ。いや、ちょっと待ってな。絶対臭いと思う。ほら、もうこれ臭いな。これもう全然足してないんですよ、マジで臭いんすよ。もうやめろよ。シャンプーしてんの？してるって。朝もしてるし、夜もしてる。どうやってやってんの？シャンプーやってみて、今。それお前嫁と同じこと言うな。こいつマジで。あんたどうやってシャンプーしてるか私の前でやってみっつって。やってみてでしょ。もう恥ずかしい。娘の前でよ、手のひらでこうやってやってますっていう気持ちわかる？うちの娘も2歳半にして。2歳半？2歳半って何？2歳半ってさ、俺2歳半。2歳半にして臭いっていうことを言い出した。怖いなと思って。怖い、もう言われるもん。もういつかだけ、もう斎藤みたいになったらもう絶対言われると思う。でも素直に斎藤みたいに。もっとこう、もうやってんねん。もううるさい。もういろんな頭のことも全部調べて全部やった。ネットで頭臭って調べた。うん、頭臭ってないやん。斎藤言うてたくちゃん。もうマジで。こいつもうコンプレックスあんまないからもう言ってくるんですよ。ゴリさんが言っていいの？じゃあ、うん、この人はいい。俺いいの、うん、なんでだよ。俺そげないよ。嘘やろ。嘘やろ。ないない。嘘だろ。俺はない。コンプレックスの神様。こいつほどなくない？どうだろうな。俺だって単純にブサイクでしょ。九州で1位だと思う。ゴリさんマジで顔面で言ったらもうクソでしょ。ゴリさん勝ってると思って。ちょい負けるぐらい。相手にしないもん俺は。こんな、いやマジでちょっと投票させてくださいよ。俺とゴリさんどっちがかっこいいか。いやいや、そこはお前に入るかもしれん。なんで？分からんけど。いや、それ負けを認めてるんでしょ。お前、天井界から見とんな。お前、ムスカの目線で、ね、ラピュタのムスカの目線で。お前らがゴミのようだ。これちょっと、どういう感じの、そうか。男前はでも有利だよな、人生。顔よな、マジで。分かってる感じするもんね。ゴリさんと斎藤にしたら、もう根が深いのも完全にこっちよ。だから昔、彼女とかも結構ずっといるじゃないですか。斎藤はもう生っ粋ですから。それでこいつがなんで俺より勝つみたいな言い方しの。いや、ビジュアルではゴリさんの負けやと思う。あごめん、ビジュアルやとゴリさんの負けやと思 う。俺そんなの。うん、だってもう名前にゴリラがついてるわけだから。こっちはもう本名でやってるし、総合力でいうとゴリさんなんじゃん。圧倒的だ。斎藤はもう告白なんてされたこと一回もないですからね。俺人に好きって言われたことないから。でもゴリさんのこと好きっていうやついんのよ。そう、いるよ。お前のこと好きってやつおらんのよ。
それはもうそ外見やべえやべえ。この3人の上でハンサムだから、はいはい、これで得しましたよっていうのをもらいたいんです。あ、うん、こいつ結構モテてましたもんね。コンパにおいての 98% 僕が喋るとするじゃないですか、うん、2% しか喋ってないのにこいつがモテます。厳しい神様来世来世にかけるしかないの俺は。矢野さんに関してはメスの目で聞いてくるんですよ。で俺言うんですよ、うん、あいつクソ性格悪いんですよお前だろそれ。音を下げてその評価を上げるのやめろよお前。俺ペペだったら、もっとむちゃくちゃしてやるよかっこ悪い。顔なのかな。顔っすよ人生。顔です。絶対顔っす。男も女も顔がもうないやつはもうそれを上回るパワー金ハートはないのそこに。ハートはハートじゃ弱いこれを見てるもし中高生がいるなら顔がもうあんまりかっこよくないやつはもうほんと頑張るしかない。パワーしかない。ほんとやな。金を稼げということ。女性は言うんですよ顔じゃないって。絶対嘘顔俺も嫌いやね男前が。何の努力もしてないのにモテる。単純にもうひがみかもしれんけど、うん、嫌いやねん俺は男前が。モテるやつがね、うん、そういうやつに限ってなんか「いやちょっとなんか一発ギャグやってくださいよ」とかって飲み会とかで言うんです。はぁ、あ、やりますよ。やるかいそこにいる女子が「ウケる!」っつって結局男前と一緒に帰るみたいな。バカ野郎雷を落としてやりてえ俺は。でも男前でめちゃくちゃええやつもおるやん。いやその時思うもんな嘘つけって、うん、どうにかして落としてやろうっていう時ある俺。性格あんま良くないちょっと待って。お前ここで殺し合いしたらもうちょっと待って誰もいなくなるぜこいつね、ネチネチしてるからね。斎藤ハリケーンすげえな、今日のマジでブサイクで性格いいやつよりいるんじゃない。絶対ない。それ認めたらもう生きていけない。まあ、背骨、斎藤の俺のアイデンティティだからまあでも、頑張るしかないな。ペペにちょっと、来週はちょっと俺たちを憧らす、憧らせる次回ゴリパラ見聞録。ならぬことはならぬものです。見逃すな。